こで。はい。止まったら巻いて、止まったら巻いて、テンションだけはかけっぱなしで。リーダーも。リーダーです。頭を待て。あ、無理しないとこで。頭こっち。でかいよ。ごめん。待ちすぎ、ちょっと緩めて。緩めて。いくよ。なんで？わあ、でかい。でかいわ。でかいよ。これいいよ、タイプよ。ありがとうございます。いいよ、これ多分。でかい。一番でかい。停止をつけてくださいね。ゆっくりやってもらって大丈夫ですね。なんかフライヤーとかいるんですか？
からです。40メーターほど感度入ってきてます。